絶望の海で光った船長の奇跡の判断と乗客たちの勇気ある行動。船が沈没する絶体絶命の状況であなたは何を考えますか？多くの悲劇的な船の事故の裏には実は知られざる感動的な物語があります。冷静さを失わず最後まで乗客の命を最優先した船長。パニックの中でも他者を救けようと差し伸べられた手。そんな勇敢なファインプレーが多くの命を救ったことも少なくないんです。知らなかったという人はぜひいいねで教えてね。あなたの感想もコメントで聞かせてください。